完成です。よいしょ。はい、ご飯チリチリと音がしてきたので蒸らしに入りたいと思います。はい、本日のメインディッシュ、うなぎかば焼き。中国産のお安いやつです。おきびになった上でじっくり温め直したいと思います。よいしょ。いい感じですね。はい、ご飯が蒸らし終わりました。オープン。いいんじゃないですか。こぼれた。バッチリ炊き上がり。今日はタレを多めにもらってきたので、ご飯にたっぷりかけて。よいしょ。いい感じ。ちょっと焦げたけどね、ご愛嬌ご愛嬌。よいしょ。上からも。山椒をパラパラ。はい、うな丼完成です。じゃあいただきます。
うん。おき火で温めたからうめえ。ではいつもの通りノンアルで乾杯。うめえ、たまらんね。うん。タレご飯だけでいける。はい、これだけだと、うなぎだけだと寂しいのでホタテも買ってきました。よいしょ。じっくり焼いて食べていきたいと思います。醤油をちょい。よいしょ。ちょいかな。OK。よし。はい。ホタテ焼き完成です。よいしょ。赤。うん。この汁。うめえ。うん。ごめんください。お裾分けに参りました。よいしょ。さあとりあえず一回置いて。ちょうど焚き火も焚き火だから保温がてら、置いてご飯炊き上がったらおかずにしてください。はい、ありがとうございます。もう結構食べました？もう今日はね、ご飯も早めに食べちゃって。じゃああとはやんちゃだね。あ、どうもどうも。はい、デザートどうぞ。ありがとうございます。体いっぱい冷やしてね。フルーツポンチありがとうございます、どうぞ。じゃあ食後のデザートにいただきます。はい、ホタテがフルーツポンチに化けました今こういう使い捨ての木のスプーンがあるんですね。知らなかった。じゃあ
いただきます。うまい。はい、どうもエセキャンパー秀樹です。ただいまの時刻が夜中の12時8分、気温がね 3.2 度、さっきまで2.9 度だったんですけども、まあさすが山の中冷え込んできました。まあ案の定ね、さすがにこのペラッペラな河川のシラフじゃ持つわけもなく、この気温だとまあ今急遽キャンティーニュタンポを、作るべくお湯を沸かしております。まあこれでね、お湯沸いたら、湯たんぽにして炊いて寝たいと思います。はい、どうもエセキャンパー秀樹です。おはようございます。いやー寒かったただいま4時22分、気温が 5.3 度、昨日の最高気温は15度、最低気温は2度でした。いやこの時期ね、明け方とか冷えますね。昨日夜中に、湯たんぽ作って抱いて寝ましたけども、湯たんぽ偉大ですね。あったかく寝れましたよ。今着火剤で火を起こしてお湯沸かしてるんで、コーヒーでも飲みたいと思います。いただきます。はい、エセキャンパー秀樹です。コーヒーも飲んでついてきたので朝食にしたいと思います。今日はこちらのチーズ入りハンバーグを使ってハンバーガーにしたいと思います。
たんぽのお湯を有効活用。よっ。ハンバーガー完成です。じゃあいただきます。よし。うん。はい、ハンバーガー完食いたしました。ごちそうさまでした。まあ今日はゆるっと撤収していきたいと思います。